Salve, salve, galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo de Naruto Storm Connections. Esse aqui é o capítulo 4 da história especial do Boruto, né? E, bom, estamos aqui no capítulo Ninjas Assolados pelas Memórias. Eu vou iniciar ele aqui pra vocês, eu espero que vocês gostem do vídeo. Se gostarem, como eu sempre peço, deixem o like pra ajudar e compartilhem se possível, tá bom, galera? É nóis e vamos lá! ボルト、大丈夫？ああ。でも、これからどうしようか。彼女、結局逃がしてしまったし。おのおのの記憶が消えた忍界。すなわち、奇跡なき忍界が生まれようとしている。今の混乱を収めたいと願うなら、ついてこい。なんだ、ここ。他のプレイヤーがいない。さっきまでのところから隔離された空間のようだね。見た目も現実世界のものに戻ってる。本当だ。ようこそ、時だまりの前。あんたは大筒木トネリ、この星の監視役とでも言っておこうか。大筒木、まさかあの桃式の仲間だってのか。彼らとは違う。私は君たちの協力者だ。協力者？その話信じていいのかよ。それは君次第だが、今の君にはことを改善する有効な手段がない。だから怪しくともここに足を運んだ。そうだろ？ボルト、この人本当に敵じゃなさそうだよ。うん、なんかあいつらとは雰囲気が違う。はあ、手がないのは確かだし、二人が言うようにあんたはちょっと違うみてえだな。少しは信じてもらえたということかな。ああ、けどもしおかしな真似したら、その時は私は何もしないさ。ただ手助けをするだけだ。むしろこれからは君たちに動いてもらわなければならない。今の事態を打破するためにはね。あの、そのことなんですけど、今の混乱を収めるって本当にそんなことが可能なんですか？可能だ。だが簡単にはいかない。これまで人に根付き積み上げられてきた記憶を回復させる行為は相応の時間を要する。しかも今回失われた記憶は莫大。通常なら何十年何百年とかかるだろう。それだと意味がないんじゃ。だが今の世だからこその幸運な点がある。それは君の父
渦巻きナルトの存在だ。父ちゃんの？君の父親は今現在を生きるほぼ全ての人間の記憶に関係している。大なり小なり差はあれどだ。それは戦争を超え皆に受け入れられ、そして浸透した彼の力、渦巻きナルトだからこそ成し得た力だ。今回はそれを利用する。つまり？まずは過去に遡り、ナルトの歴史をたどってもらう。そこで奇跡の回収を行う。過去に遡るってどうやって？この不思議な空間の特異性と大筒木の力をもってすれば限定的に可能だ。本？ただし過去に行けるのは一人だけ。しかも当時の出来事に干渉することはできない。それしか手がないってんならやるしかねえってばさ。渦巻きナルトの軌跡を回収できたのなら、それを私が解放しよう。解放された軌跡は本人を中心に第三者に広がっていく。波及的に広がった軌跡は再び光を灯し、そして皆の記憶が戻る。そういう手はずだ。わかったってばさ。とはいえこの作業は拘束時間長そうだよね。だったらそのことも含めて一度パパに報告しに戻ろうよ。状況の整理もしたいし、これからについて話し合わないと。だな。ならば急ぐことだ。残された時間は少ないのだから。戻ったか。お疲れ、ボルト。あれ、お前ら。はい、我々のようにおかしくなってない組ですよ、彼らも。父さんも母さんもみんなおかしくなって、どうしようか悩んでたら片助さんが声かけてくれてさ。話は全部聞いた。こっからは俺たちも協力するぜ。何せ任界の非常事態だからな。それで何か動きがあったんだろう？実は。そうか、逃がしたか。悪い。謝るのは後だ。まだ手は残っている。今はそっちに気を回せ。しかし記憶の回復ですか。急いだ方が良さそうですね。お前たちが向こうに行っている間、俺たちでこちら側の状況を探っていた。この葉隠れの忍びらはすでに里を立ち、戦争開始まで秒読み段階に入っている。田里の奴らも同様だ。一斉に行動を開始している。つまりどの里もメルツの洗脳状態だということだ。とんでもねえな。もはや俺たちに残された時間は少ない。いいか、ここからは3手に分かれる。一方はこちら側でゼロのアジトの捜索、もう一方は向こうに戻り奇跡の回復を進める。サスケさん、奇跡の方は俺にやらせてくれ。今回のことは俺に一因があるし、それにナルトの歴史をたどるのなら、元より適任者はお前以外にいない。ああ、サラダたちはアジトの捜索だ。可能な限り情報を集め、アジトの場所を突き止めろ。さらっと無茶言うね、パパ。ヒントもないし、見つかるかな。そういうのはよ、小さな穴からしっかり調べれば見つかるものだって親父が言ってたな。穴？ゼロって組織はここ最近動きが活発化したって聞いたぜ。ってことはだ、
例えばスパイを送り込んだり、何かしら実験したりで大なり小なり表側と接触した可能性があるんじゃねえか。そういう時ってよ、わりかしアラが出るもんらしいぜ。そのアラを見つけ出して調査すれば、奴らの尻尾をつかめるかもしれねえ。でも、アラを見つけるにもどこから調べればいいか。ひとまず、最近の任務関係を洗ってみるのはどうでしょう。未解決の怪しい任務があれば、そこにヒントがあるかもしれません。あ、うん、なあ、サラダ、任務といえば、この前の…だよね。私もちょうどそれを思い出してた。もしかしたら、もしかしたら関係があるかも。何のことでしょう。詳しくは後で話します。パパ、ここ最近でスサノオンを使って戦ったことってある？ないな。だったらやっぱりあそこは怪しいかも。もう一度調べてみる価値はありそうだね。サスケさんはこれからどうすんだ？俺はナルトの足止めに向かう。奴が戦争に参戦してしまえば、それだけで人界に大きな被害が出る。奴を止められるのは俺だけだ。若、これを。通信機です。若はこれからあっち側ですからね。こちらに戻った時、すぐに私たちに連絡が取れるように。サンキュー。ここからはそれぞれの戦いだ。行くぞ。頑張りましょう。待たせてすまねえ。父ちゃんの奇跡は俺が回収するってばさ。ではこれを渡しておこう。ナルトの奇跡を追えば、それに光が戻ってくるだろう。強く光るその時こそ、お前の父に記憶が戻る時。そうなったらトネリさんに渡せばいいんだな。そういうことだ。よし、さあ行くがいい。お前の父、渦巻ナルトの奇跡を取り戻しに。時間を遡り、渦巻ナルトの軌跡をたどる。その道筋は私が案内しよう。四代目火影による九尾の陽子の封印。君の父、渦巻ナルトの軌跡はそこから始まる。九尾をその身に宿したナルトは、里の者から迫害を受けていた。だが、そんな境遇でも彼は強く生きた。その胸の内に、火影を目指すという夢があったからだ。ナルトはアカデミーを卒業し、ウチハ・サスケや春のサクラと共に第七班へ配属が決まったが、第七班の隊長である畑カカシは、彼らの実力を測るために演習を始めた。この演習は、歴史上は小さな一戦に過ぎない。だがナルトにすれば、忍びの道を歩み始めた重要な一歩だ。今からやる演習はただの演習じゃない。これからお前たちが下忍としてやっていけるのかどうかを見極めるテストだ。テスト？卒業生27名中、下忍と認められるのはわずか9名。この演習は
脱落率 66% 以上の超難関試験だ。もしかしてこの状態って俺父ちゃんの体に入り込んじまってんのか？その通りだ。君はこれから渦巻きナルトを通して彼の経験したことを体感していってもらう。それが奇跡の回収につながっていく。なるほど。奇妙な気持ちだってばさ。さあ始まるぞ。ちくしょう、こんなとこで落とされてたまるか。Tá, acerte um ninjutsu 3 vezes e tá, não requer negócio de vida, tá suave. Ó, seu objetivo será se aventurar nessas batalhas para coletar as memórias de Naruto e colocá-las em kiseikis vazios. O painel da história será indicado com o seguinte ícone. Aí tá esse íconezinho aí, azulzinho. Batalha de caçada de memórias. Lute contra vários oponentes em estágios, coletando memórias cada vez que reduzir a saúde de seu oponente a um determinado nível. Você experimentará o crescimento de Naruto em primeira mão. E uma missão para devolver suas memórias roubadas, ok? Sate, sore já hajimemasu ka. Ore no tsuyosa mite, bibin ja ne itte wa yo. Tōchan te ba張り切ってんな。ナルトにとって忍びとは特別なもの。だが夢につながる第一歩だからな。おかげか。俺はこの先どうなるか知ってるけど、本当に夢を実現させちまうんだから。それですげえ父ちゃんだけどさ。ウチハサスケや春の桜、特につながりが深くなる。この第7班に配属されてた。当時のナルトは優等生のサスケをライバルと見なし、サクラに憧れの心情を抱いていた。今ではめちゃくちゃ親しい間柄だけどな。そうか、ここから始まったのか。ここから数多くの戦いになって、彼は忍界の中心に立つ忍びになる。なんだ、体が。ここでの奇跡回収は終わった。次に移動する。あのさ、あの後父ちゃんたちは。畑かかしは3人の力を見ていたわけではない。チームワークを確かめていたのだ。彼らは見事にその期待に応え、かかしから正式に第7班配属を認められた。そりゃそうだよな、あの3人だもんな。そして彼らは忍びとして任務に勤しむことになるが、当然忍びには危険がつきまとう。ナルトが初めて生と死をかける戦いに身を置いたのもこの時だ。Atacar com suporte duas vezes, bora! 恨まないでください。こうするしかなかったんです。行くぜ！サスケ！足引っ張んなよ！ここは何の国？現代ではナルト大橋と名付けられた橋だ。かつてここでは橋の建造をめぐる争いが起こった。第7班が相手をしたのは建造を妨害する2人の忍び。1人は桃地ザブ、もう1人はハクと名乗った。今戦っているハクは特殊な能力を持っている。血経限界、共存を操ることができた。
忍びになってすぐに、そんな相手と戦ってたのか。そう、こうした視線をくぐり抜け、彼らは強くなっていった。ハクはザブザの道具として生きていた。それも忍びの生き方としては間違いない。次の時間に移動するぞ。ハクは最後までザブザの道具として生き、そしてザブザはハクを思い亡くなった。彼とザブザの死に様はナルトにとってかけがえのない糧となった。ここで得た経験を胸に、ナルトは次なる出会いを果たす。砂漠のガーラと呼ばれ畏怖の対象だった存在と。ガーラのおっちゃんか。ó, confesso que essa partezinha do Boruto vendo o passado do Naruto tá interessante, viu? Né? É algo que ele deve ver mesmo pra ver como o pai dele, né? Não é tudo isso e... Como é que eu posso explicar pra vocês? Que o pai dele é tudo isso e não é como ele acha que é, né? Ah, só se tornou Hokage porque sim e pronto, né? Tem que ver o que ele passou. Isso eu acho interessante. どうしたこの俺が怖いの。自分だけ愛してやればいい。自分のためだけに戦え。それが一番強いものの定義だ。ナルト2000連弾ナマキ。俺は孤独の中で自分のためだけに戦ってきたあいつは強いと思ってた。でも本当に強いってそんなことじゃなかったはずだ。父ちゃんとガーラのおっちゃん、この二人が戦ってるってことは、木の葉と砂の二つの巨大な里がぶつかり合った戦い、それが木の葉崩し。砂隠れの要はガーラ。彼の中には視覚という美獣が封じられていたから。キュウリに入れられた父ちゃんと同じだ。そう、ナルトと同じ境遇、美獣を封じられたこと、里の者に迫害を受けたことも同じだった。ガーラのおっちゃんってば、攻撃が容赦ねえな。この戦いはまだまだ続くのか。ナルトとの出会いを経て、ガーラは光を歩むことになる。その先については君も知っているだろう。ああ、里のみんなに認められて風影になったんだ。ナルトの意志は周囲の人物に様々な影響を与えた。ガーラのように光に導くこともあれば、逆もしかり。サスケは闇にいることを選択し、里を抜けた。そんな彼を止めるため、ナルトは必死に手を伸ばした。当然だ。ナルトにとってサスケは、かけがえのない友なのだから。Agora é fazer 15 combos, tá suave.俺の目的は達成できた。それでいい。サスケの目的とは兄イタチのこと。イタチを撃つことをサスケは宿願としていた。同時にそれにはまだ力が足りないと彼は悟った。だからこの科学で離れたってのか。オロチマルの誘いもあった。サスケはオロチマルならばその力を大きく向上させることができると考えた。ナルトが急速に成長していく様子に対して焦りがあったことも原因の一つであったのも間違いない。
何にせよサスケ自身も大いに悩み考え抜いた末の苦渋の決断だった。サスケにとってもナルトは特別な存在だ。親友と呼べる数少ないだろう。だがそのつながりを切ってでも彼は兄を撃つための力を。サスケさんは兄ちゃんをそんなに。家族ウチハ一族イタチに滅ぼされた。その時の憎しみが当時のサスケに救った。そんなことが本当にあったのか。これらはすべて闇に葬られた真実。各々の思いが幾重にも重なって歴史は立ち膨られている。Prontinho, tudo nota S. 一進一退の攻防は続いた。それこそ人知を超えた力を引き出し、力の限りを尽くしたナルトだったが、サスケを止めることはかなわなかった。だが、ナルトは諦めることはなかった。次を見据え、すぐに行動を開始した。新たな死。伝説の三人のジライヤと共に修行の旅へ出ることを決断したのだ。それから再び歴史が動き始めるのは数年後。あの二人にこんな過去があったなんて、俺何も知らなかった。これって、回収した奇跡は光となってひとところに集まる。そうか、そんで光が強くなれば父ちゃんの記憶が戻る。そうだったよな。その通りだ。よし、やり方が分かったってばさ。ひとまずここまでの奇跡回収はなった。一度時だまりの前と戻ってくるといい。どうやら興味深い事象が起こり始めたようだ。興味深い事象？ボルト、君が奇跡を戻し始めたからか、この空間に異変が起きている。どういうことだってばさ。ここはナナシという少女が作った空間の上にできている。故に彼女の記憶もまた空間の歪みに混ざっている。本来ならばそれが表面に出ることはないが、今この空間は彼女のコントロール下にない状態。故にこの空間に反応し彼女の奇跡が現れたのだ。そんじゃあれに触ればナナシの過去が見られるってのか。それをするもしないも君の自由だ。ただもし彼女を深く知りたいと思うなら。当然見てみるってばさ。俺はあいつのことほとんど知らねえからよ。ヤチホコ、素晴らしい能力だ。貴様にはこれから兵器として生きてもらう。他の動術を移植すれば何倍もの効果を発揮するに違いない。兵器に優しい名は不要。お前は七種の兵器として生きろ。新しい印を刻んでやる。今度こそ適合しろよ。泣くな、
泣いてどうする。やだ、いや、いや、助けて、助けてよ、誰か助けてよ。さっきのってずっと前に俺だけが見えた、あのとんでもねえ映像に近かった。あれがナナシの過去だってのか。過去の内容が乱雑に入り混じったものだな。君が以前見えたというのは、おそらくは彼女が君に気を許し、空間のコントロールに不備が生まれたためだろう。だから俺だけに見えたのか。しかしあれだけでもよくわかる。彼女はよほどの目に遭ってきたようだな。また彼女の軌跡が現れることもあるだろう。ひとまず元の作業に戻ってはどうかな。ああ、わかってるってばさ。Tudo conforme planejado. Vamos lá. よし、行くぞ。ナルトとサスケがたもとを分けた週末の谷の戦いから時が経ち、修行の旅へと出ていたナルトはようようとこの葉隠れに帰還を果たした。帰郷して早々、第七班の隊長カカシはナルトとサクラに対し手合わせを実施する。無論二人の成長を見定めるためだ。どうやら今回は本気を出さないといけないようだ。絶対に負けられない。一気に行く。よし、俺たちの力見せてやろうぜ。父ちゃんさくらさん、サスケさんを連れ戻すために必死に修行したんだ。二人にとってサスケとのつながりはそれほどに重要だ。特にナルト、孤独の辛さを知っている意味だ。あの地獄の苦しみを知っているからこそ、どのようなつながりでも決して手放すことはない。しかもサスケさんは父ちゃんにとって大の親友だもんな。それにしても父ちゃんもさくらさんも大きくなったよな。そうだ、我らには一瞬で、彼らは数年だ。いや、体のこともそうなんだけど、なんていうか、自信っていうのかな。一つ一つの動きが全然違って見えてさ。もう次の戦いに挑むか。二人の成長はカカシに認めさせるに十分だった。これより彼らは第七班として活動を再開するのだが、当時の任界は大きくうごめいていた。暁という犯罪組織が各地で暗躍していたのだ。ナルトたちも否応なく戦いに巻き込まれていく中で、ついにサスケについて情報が入ってくる。当然急ぎ現場へと向かったわけだが、そこにいたのはかつての面影が消えた親友だった。マジかよ、見たいような見たくないような。やった、見つけたってばよ。こんなところにまで何の用だ。お前を連れ戻しに来た。そんな雰囲気が全く違う。家がすげえ冷たいってばさ。
闇に行った彼の目に仲間というつながりは映っていた。あるのは兄イタチへの憎しみで。それほどに強い憎しみがあるんだか。父ちゃんたちいくら説得しても。螺旋丸！アスケさんの殺気が怖えよ。俺までなぜ出てきた。この時のサスケ、情け心など存在し、父ちゃんたちを殺そうとしてるって。そう、そのような者の耳にナルトの説得など聞こえるはずも。父ちゃんはだが、今は聞こえないからナルトの思い、欠片としてサスケの中に残る。では、次の戦いに移動するぞ。あれから、父ちゃんたちとサスケさんは…結局、ナルトたちの必死の説得はサスケの耳には届かず、彼は再び闇へと消えた。ナルトは己の無力さを大いに嘆いたが、その悔しさは次なる強さを得る糧となる。ナルトはすぐに修行を開始した。再びサスケを追うために。だがその一方で彼は狙われる身でもあった。ナルトが秘める九尾を狙う暁がこの葉隠れに向けて進行してきたのだ。進行を止めるため多くの木の葉隠れの忍びたちが奮闘する中で、最後に暁の前に立ったのは他でもない渦巻ナルト本人だった。あ、15combos, bora! まさかお前の方から出向いてくれるとは。探す手間がはびこる。やる。未来を知ってるから当たり前のことだけど、この勝負、父ちゃんの勝ちだ。そうだろ。なぜそう思う。ここに立ってはっきり分かった。この戦いは間違いなく父ちゃんに勝つって。それくらい父ちゃんに自信があふれているし、負ける気がしねえ。なるほど、親子だから掴むこともできるかといったところか。サスケに届かず失意に沈んだナルト、ここまで復活したことには意味がある。さて、移動するとしよう。各図を退けるほどの力を得たナルトの存在は、木の葉隠れの中でも実力者として認識されていく。一方で、ナルト捕獲には相応の力が必要だと悟った暁は、ついに暁のリーダーであるペインが動き出した。ペインは伝説の輪廻眼を有し、人界の中でも群を抜いた力の持ち主。彼を前に忍びたちはことごとく散っていった。その中にはナルトの死ジライアもあった。死の仇を取るためさらなる修行に出たナルトは千人の力を得てペインと対峙したが、その戦いは熾烈極まりないものとなった。おとなしく、お前の死が平和へと繋がる。ふざけたこと抜かしてんじゃねえ。俺の師匠、俺の仲間を、俺の里を、こんなに仕上がったお前を俺は絶対許さねえ。ここが、この葉隠れの里。
これはペインによって引き起こされた。リンネガンの力、それほどに強力なのだ。こんなことをできる奴を相手に、ペインちゃんは戦ったのか。この時のナルトの内は怒りに満ちた。当然だ。死と仲間を失い、里まで破壊されたのだ。ピリピリとしたものを感じるけど、この父ちゃん見たことねえ。この時のナルトはすでにこの歯型で最強だったと言っていい。千人モードってやつだろ。知ってるってばさ。自然エネルギーだって。それを使うんだよな。ナルトの存在、この歯型での里にとってペインを倒せる最後の希望だった。みんなに避けられていた父ちゃんが里の希望になっちまうんだもんな。すげえよ、それしか言えねえ。よし、この俺がここまで。こっちまで力が入るってはさ。Perfeito, nota S. 死闘に次ぐ死闘を越え、最後に立っていたのはナルトだった。戦いの最中、ナルトはペインを操るナガトという存在を察知し、二人は互いの思いを口にする。ナガトはナルトとは異なる平和の考えを持っていたが、ナルトの意志は彼の心を溶かし、和解を果たす。この葉隠れの危機を救ったナルトは里の英雄として万人に迎え入れられた。かつて里の中で孤独に生きていた子供が誰もが認める存在になったのだ。父ちゃん、詰まって、うん、ここまでの奇跡回収は成功だ。一度時だまりの間へと戻ってくるといいだろう。時だまりの間に異変の兆しが見える。それって、どうやら再び彼女の奇跡が現れたようだ。うん、調べてみるってばさ。お前は危険な存在。これからはここで生活するのだ。わかる？千住が迫っているぞ。こちらも七子を出せ。見たか、千住一族のやつら慌てていたぞ。千住のやつら、他の一族と手を組んだらしいぞ。七子に対抗するためらしい。いたぞ、やつがうちら七子だ。追い詰めよう、やつを封じるのだ。やめて、やめて、やめて、やめてよ。誰か助けて。なんで私だけが目に遭うの。嫌い、全部嫌い。忍びもこの世界も嫌い、大嫌い。さっきのはあいつが封印された時の様子ってことか。大きすぎる力だった。故にそれを危険視した者たちに封印された。内派一族に不当に扱われ、世の忍びたち全員が敵となり、そして理不尽に封印されたともなれば、忍界を、忍びたちを深く憎む心が生まれたとしても仕方のないこと。だから今のあいつは忍界を滅ぼそうとしてんのか。彼女にとっての不幸は理解者がいなかったこと。
その辛さは心中を察するにあまりある。Bem, nota S no capítulo, né? Acho que acabou esse par, vamos ver. Não, tem mais um pouquinho ainda. Bora.結んでる里同士で戦わなきゃいけないんだよ。メルツ様のために。何なんだよメルツ様って。七代目様も言ってたけど意味わかんねえよ。メルツ様の理想を叶えるために我らは戦わなければならない。邪魔をするな。お前の参戦は何としても止める。無駄なことを。俺を足止めしていたとしても戦争は始まる。お前の行動は無意味だ。それはどうか。Ah, então é nesse momento que eles começam a lutar lá no início desse modo história. Faz sentido. Kakusato no shinobi tachi ga senjou ni touchaku. Sentou kaishi wa mamonaku kato. Moroi. Katsute, are hodo kizuna da tsunagari da to hozaite ita renchū ga kou mo kantan ni kuzureru to wa na. ペイン様、いや、ペイン、あなたの望んだ力による統制がついに実現する。ただし、その先導者は死んでしまったあなたではなく、この俺だがな。サラダたち、うまくやってるかな。それにサスケさんも。で、俺は俺でこっちに集中しねえとな。ペインとの一戦後、忍界は大きく動き始めた。暁を裏で操っていた存在、ウチハマダラが尾銃をかけ忍界全土に宣戦を布告したのだ。同時に長らく闇に潜っていたサスケも動き始めた。この葉隠れの崩壊と一族の復興を目標に掲げてな。なんでサスケさんは兄ちゃんを倒すために行動してたんだろう。物事には決して表に出ない醜い面もある。サスケは兄イタチの麻薬の真実を知ってしまったのだ。ともかく彼はこの葉隠れを潰すため火影の命を狙い行動を開始した。そしてそこに現れたのはサスケとのつながりを決して話そうとしない渦巻きナルトだった。潰してやるよナルト。サスケ、お前は。サスケさん、
この前の時よりもさらに冷たい感じになっちゃってる。敵だと信じ、ついに撃つことができた兄、この葉隠れによって作られた巨像だと知ってしまう。イタチは最後まで弟を、優しき兄のままだ。そんな彼を歪んだ道に歩ませたこの葉隠れ、サスケが許せるわけ。ゆえに、サスケは他の命を狙う。これは、忍界に対して刃を向けたことだ。待て、次の時間に移動か。ナルトとサスケの戦いは決着がつかず、両者は再び離れることになったが、ナルトはサスケを救うため、サスケはナルトを倒すため、二人の道はある意味近いものになったと言っていいだろう。確かにそう言えるけど、なんか微妙な気持ちだってばさ。そして忍界は戦いのうねりに巻き込まれていく。マダラの宣戦布告に対し、忍びたちは忍び連合軍を結成し、第四次忍界大戦の火蓋は切られた。当然、ナルトも新たな仲間と共に戦場に駆け出したが、その前に現れたのは、因縁の相手だった。ナルト、今の俺を放っては危険だ。早く俺を倒せ。分かってるってばよ。俺もやる。行くぞナルト。なあ、父ちゃんのこの姿は。戦争を前に彼はキューブの力をコントロールする術を手に入れた。その姿がそれ。マジかよ、ついにキュービの力まで使えるようになったのか。どんどん強くなっていくな、父ちゃん。そう、強くなる。しかし相手はさらに強力な忍び。相手の人って確かペインを操ってたナガトって人だよ。第四次忍界大戦はエド転生って術で強い忍びが復活して戦争に使われたのは知ってる。こうして目の前で感じると違う。ナガトは陸道仙人の力を持つ強力な忍だが、こちらには心強い宇治灰たちがいる。さあ次に向かおう。ナルトとナガトの激しい攻防の最中、イタチは刹那の隙をつき、ナガトの身を封印することに成功した。本当はもう戦う必要なんてなかったのにな。これも戦争のせいか。一方で、おのおのの戦況は著しく変化していた。特に砂漠地帯で戦っている忍びたちの前に、あるエド転生の忍びが現れたことにより、連合軍は劣勢に陥った。忍びの名は、ウチハ・マダラ。戦場に駆けつけたナルトも、マダラの力を前に、苦戦を強いられることになる。風影、ナルト、わしらで奴を止めるぞ。やつがウチハ・マダラ。初代ホカゲと共にこの葉隠れを作った伝説の忍び。マダラ？ん？でもウチハ・マダラってもう一人いるよな。あれ？どういうことだ？これまでマダラを名乗っていたのが偽物。こちらが本物のマダラ。じゃあ偽物
誰なんだ。その召喚は臨海大戦を起こした真の原因に結びついた。うちはマドラか。夏感半端ねえな。これでもマドラは本気を出していない。ナルトを相手に遊んでいるだけだ。マジかよ。マダラが相手として認められる初代を求める千住柱魔の。ああ、もうひどか。マダラにとってナルトたちとの戦いは時期に等しいものだった。事実、マダラが幾分かの力を操り放たれた隕石によって忍び連合軍は壊滅的な被害を被った。じゃあ父ちゃんは。あの場にいたナルトは影分身だった。本物は別の場所にいたのだ。別の場所。ナルトは遠く離れた場所であるものと対峙していた。かつてマダラと名乗っていた人物とな。世界にはもはや希望も未来も名のある英雄もいらないのだ。トラトロクルマ移住惑星螺旋手裏剣。現実は終わり、あるのはただ無限に続くたった一つの終わりなき。ガキは英雄に憧れるもんだ。だから俺は迷わねえで突っ走れる。俺はどの先代も超える火影になる。それが俺の夢だ、バカ野郎。行くぜ。こっちの方が偽物のマダラだよな。本物のマダラはマダラね。偽物のマダラはコビー。なんか頭がごちゃごちゃするな。何してるの、父ちゃんのこの姿って。死闘を経て、ナルトは徐々に窮屈、いや、クラマと心を通わせていった。そしてついに和解を果たし、クラマの力を完全にコントロールすることができるようになった。はい、なあ、このトリオンの持ってきたら一体何なんだ。絶対その面、引っぺらしてやる。確かに、奴の正体は気になるってばさ。Mais uma nota S pro amiguinho. Boa. 長らく続く激戦の中で、カカシラの起点を経て、トビの正体はいよいよ明るみになった。その正体はナルトと同じくホカゲになる夢を持ち、カカシと共に戦場をかけた親友、ウチハ・オビト。ウチハ・オビト。オビトはある意味純粋だった。純粋だったがゆえに、愛すべき者の死が彼を狂わせた。彼の願いは夢の世界に向けられ、それを成すためにかつての親友とも刃を交えることになったのだ。なんか父ちゃんとサスケさんとも似てるな。親友同士で戦うってのはさ。光が集まった。では時だまりの前へ戻ってくるといい。再び時だまりの間に異変の兆しだ。うん、分かったってばさ。彼女の記憶が現れたな。これで三度目か。次はどんなものが見えんだ。
見つけたぞ。こいつの能力を使えば忍界はアビ教官の世界になりますな。一族に利用されし兵器ウチハナナシ、この時代でも存分に役に立ってもらおうか。誰？あんたたち。お前の理解者だ。忍界と忍びを憎んでいるのだろう。お前を利用し封じた忍びどもを憎んでいるのだろう。俺に協力しろ。共に忍界を混乱に陥れようではないか。さっきのはナナシが封印から解かれた時のやつか。ふん。その際に彼女の憎しみを利用し懐柔したのだな、彼らは。畜生。Tudo perfeito. GG. Sá, 続きだ。オビトの宣戦布告により開戦した第四次忍界大戦は佳境に入ろうとしていた。ナルトのもとには忍び連合軍の仲間が集い、オビトのもとにはマダラが現れ、戦場は大いに乱れた。オビトとマダラ、二人の力に抗うことは困難を極め、ついに十尾が顕現。そしてオビトはその力を取り込んでしまった。そんなことされたら、もう手をつけられないんじゃ。いよいよ窮地に立たされたナルトだったが、そこにかの忍びが現れ、戦況は変化の兆しを見せた。その忍びの名はウチハサスケ。サスケさん。もはや無限つくやみ発動まで時間の問題だ。お前たちの戦争は事実もう終わっている。終わってねえよ。まだ俺とサスケがいる。お二人ならこの十尾を踏み込んだオビトが相手でも勝てるんじゃねえの。十尾の力か、すなわち陸道仙人と同等の力、並大抵の戦力傷つけることすら難しい。当時の忍界に多くそれができるとすればナルトとサスケ、この二人のみ。しかもライバルで友達の二人の共同だぜ。じゃあ熱い展開だってばさ。ここに至るに、そしてオビトとマダラの攻撃によって忍び連合軍では多くの犠牲者が急なネジ。君の叔父もその中に。ああ、もちろん知っているってばさ。次だ、行くぞ。二人の抵抗、そしてナルトの言葉はオビトの心を次第に追い詰め、溶かしていった。ついにはオビトを無力化させることに成功し、忍び連合軍は歓喜に沸いた。しかし喜びは長くは続かなかった。マダラが十尾の力を吸収し第二の陸道となったからだ。陸道の力を得たマダラは圧倒的だった。忍びたちは必死に抵抗し、それこそ命を懸け死力を尽くすも、一人また一人と戦える者はいなくなっていく。戦場に絶望が漂い始める中、それでもマダラの前に並び立つ忍びがいた。
その忍びとはもちろんナルトとサスケ。マダラに対抗できるのはもはやこの二人のみ。お前では俺を倒す。俺は陸道の。俺がお前を倒すんじゃねえ。俺らで倒すんだってばよ。お前もな、マダラ。父ちゃんの姿がまた変わってんな。今度は何が起こったんだ。生と死の狭間、精神空間において陸道仙人と会合し、彼の力を借り受け、サスケと共に生と死。二人とも一度マダラにやられ瀕死に陥ったのだ。え、二人とも死んだの。死んではいない。その寸前だったと。いやいやいや、偶然も何も。マジかよ。っていうか、二人をここまで追い込むなんて。うちの人だって、どんだけ強いんだよ。さあ、この戦いから引き上げる。一進一退の攻防を経て、ナルトたちはマダラを追い詰めることに成功した。だがマダラは止まらなかった。巧みに戦況を操作してついに成し遂げたのだ、無限つくよみを。そりゃめちゃくちゃやべえじゃねえか。忍界が夢の世界に誘われ、残った忍びはナルトら数名。第四次忍界大戦はマダラの勝利で終わったはずだった。はずだった。もう一度チャクラを一つにする。うわっ、こいつ強大すぎる力で、いにしえに封じられた存在、ウサギの女神、鬼、さまざまな故障がある。彼女は大つつき。大つつき、またここでその名前が出てくるのかよ。そういや、マダラは？あいつはどうなったんだ？マダラには、絶という絶対の信頼を置く仲間がある。無限つくよみの計画を進める影の協力者だった。サクラちゃん、サチ様、行け、ナマダラ。ナマキシ、ナマト、サクラ、お前だ。だが、計画の成就を確信したマダラは最後に絶に裏切られた。え、なんで。逃がさない。絶はマダラの真の仲間ではなかった。あれは昔からカグヤ復活のために動いていた。無限つくよみを排するため、復活に用いるチャクラを集めさせ、そしてマダラ自身がカグヤの依り代に利用された。次に移動だな。まさに新天道地の戦いだった。幾度も押し寄せる絶体絶命の危機を仲間の起点とナルトとサスケの奮闘によって脱し、カグヤは再び封じられることになった。真の黒幕を倒したってことだよな。これで戦いは終わり。いや、まだ決着はついていないものがある。長きにわたる因縁、いや、つながりの答えを出さねばならない。ナルトとサスケ、二人のつながり、その行く末を。やっぱ、
そうなるか。そうだよな。もはやここまで来て互いができることは一つ、拳を交えるのみ。何度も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 傷つけ合い、天を焦がし、地をうがち、叫び、否定し、そして、死ねってばよ。つながりつながり、うるせえんだ。お前はつながりがあるからこそ苦しいんだ。つながりが強ければ強いほど俺を悩ませるんだ。ナルト、てめえとのつながりが一番めんどくせえんだよ。オブト、まだカグヤと戦って、最後にロジャーが拳を合わせたの。サスケさんはサスケさんの中に答えがある。それを貫き通すために。でも父ちゃんはサスケさんを追いかけて、サスケのために走っていた道は、いつしか忍界を巻き込む道になる。仲間を支え、支えられ、つながりを生み、守るため、ナルトはその人道を懸命にかけている。そろそろしまいにしようぜ、この戦いを。これまでの戦いを。時間だ。いい。Pronto, galera. Fazendo tudo certinho aqui, hein, pra tirar nota S. Futari tomou boroboro da tagedo. Saigo a. Itai. Donate. Massani inochi o kake. Onore no motsu chikara o shibori dashita futari wa. Tsui ni karada ga genkai o mukae. Chi ni narabi o ochita. Kizutsuki. Ugokanu karada ni atte.互いの胸の内を明かし、それでもなお残っていたものは、それはナルトの純粋な思いだった。天地が変えろうと決して変わらぬ友への思いは、いつしか固くななサスケの意志を溶かし、ついにサスケはナルトを認めるに至った。サスケさんが父ちゃんを。そうか、これで俺の知ってる二人に。これより先を語るは野暮というもの。父ナルトの功績は君の里を見れば明らか。忍びの歴史はなおもナルトと共に流れている。時が来たな。時だまりの前戻ってくるのだ。およくやった。時代をめぐり父の軌跡を追うことで、さまざまなものが見えただろう。俺、前より父ちゃんのこと分かってた気になってたけど、まだまだ浅かったんだな。でも、なんつうのかな。うん。父ちゃん、すげえかっこよかった。彼の生き様は、忍界に大きな影響を与えた。だからこそ、
忍界の軌跡を元に戻す要ともなる。あれは、ナナシの四つ目の記憶が現れたか。だが、どうやら今までのものとは異なるようだ。どういうことだってばさ。詳しくはわからない。実際に確かめてみるしかないようだな。光？ああ、今はまだ忍界は闇の中にあるが、この子には光の中を歩んでもらいたい。そんな願いを込めた名前だよ。変かな？いい名前じゃない。ね、光？うちは光。それがあいつの本当の名前だってのか。じゃあなんであいつはナナシって名乗ってんだ？親を失い、幼少の頃から大人に利用され、心がすさみ、そこに異なる呼び名を与えられる。名前がないという意のナナシが新しい彼女の名として刷り込まれた。もはや人形のように生きてきた彼女に名前は重要ではなかったのだろう。なんだそれ、くそ、胸がモヤモヤするってばさ。彼女の生き様は日の光に当たらぬ道、そこに未来はなかった。そして今、忍界も同じく光の当たらぬ道を歩もうとしている。光の当たらぬ暗く冷たい道を。そんなこと絶対にさせねえ。ああ、だからこその奇跡だ。君が集めた渦巻きナルトの奇跡が皆に光を当ててくれる。さあ、忍界を元に戻そう。ああ、渦巻きナルトの軌跡を元とし、結びつきし縁たちよ、記憶の海原を走り、伝え、広まれ。軌跡よ、ここに復活するのだ。Mais nota S, galera. Tô mandando bem, hein? Bora! Deixa eu ver quanto falta aqui. Eu acho que só falta uma parte, se pá. Vamos ver. Episódio desbloqueado. Agora pode jogar a batalha de dois titãs. Colecionador perspicaz. Ué, que troféu é esse que eu peguei? Ah, acumulou 1000 itens de... diferentes que... Acumulou 1000 itens diferentes que pode guardar em coleções. Tá. Meio que na cagada. Tá, falta essa parte aqui que vai ter uma luta. Depois mais uma ceninha. Beleza, vamos lá. O vídeo se tornou maior da série até então, tá? Então vamos seguindo aqui. Não imaginei que esse capítulo fosse ser tão grande, caramba.
60% de vida e finalizar com uma técnica secreta. Tá, vamos lá. お前が作ってきた忍界が破壊されることを見つけた。ガキの頃から、バルンデンの木陰を目指していたお前が、自分の手で築き上げたものを壊すことになる。それだけはさせん。お前がかつて、俺を止めてくれたように、俺も命懸けて、お前を止めてやる。行くぞ。焼き尽くす。手のかかるやつだ。Facinho, galera. なぜこうも邪魔をする。いまいましい。何なんだお前は。お前は一体何なんだ。お前は一体何なんだ。友達だ。何なんだ。てめえは一体何がしてんだ。なんで俺にそこまでこだわる。友達だからだ。なぜそこまでして俺に関わろうとする。友達だからだ。うすらトンカチが。逆に聞く。お前こそ一体何なんだ。まだメルツなどという雑魚に乗っ取られたままのナルトか。それとも。何度も言ったはずなんだがな。俺はお前の友達だってよ。やっと戻れたってばよ。よくやったな、ボルト。俺は今まで何してたんだ。お前元に戻ったのか。何言ってんだ。なぜ戦わん。一体どういうことだ。ってことだ。計画は順調だったはず。なぜ急に洗脳が解けた。ナナシ、お前か。私は何もやってない。本当か。他の誰かに情でも移ってやめたんじゃないだろうな。そんなことない。じゃあなぜだ。構わん。あれが失敗してもこの俺がいる限り
ゼロが有利であることは変わらん。しかしですね、ここまでことを運ぶのにどれだけ金を使ったことか。それより周囲に気を張っておけ。ん？アジト周辺にこの葉隠れの物らしき影を複数確認。早いな、もう嗅ぎつけたか。どういうことです？奴らは愚かだがバカではない。我らの存在をつかみ居場所を探ろうとしているのだ。なんと。しかしどうやって。外に出ているゼロの情報など微々たるもの。あちらにもお前並みのやり手がいるのかもしれんな。私並みの。まさか片助先生か。とにかくアジトに近づくやつは迎撃だ。行け。はっ。全てが計算から外れてきている。なぜこんなことに。面白くなってきたな。ったく、本気でやりやがって。お互い様だ。休んでいる暇はないぞ。まだ終わっちゃいない。ああ、分かってんよ。行くか。ああ。Ó, nota essa em todos, hein, galera? GG. Vamos lá. Kiseki no fukatsu wa natta. Ninkai wa moto no jōtai ni modotta yō da. Yokatta. Sate, kore kara dono you ni ugoku tsumori da?あれは…内葉七氏の記憶か。まだ残っていたとは。よっ。初心者は何をすればいいか教えてくんね。何こいつ。なんだ、ただの子供か。中身が丸見えだと対処も簡単。この手の子供は適当に説明書でも読ませときゃいいわね。んだよケチ、なんで教えてくれねえんだってばさ。知ってんだろ、その13ページの内容もさ。なんでここまで食いついてくんのよ、こいつ。ナナシ！また話しかけてきた。さっきの俺の活躍見てくれたか？私と話して何が楽しいんだか。よっ！今日も来たのね。ま、少しだけ付き合ってあげるか。けど、お前も楽しめることがあった方がいいだろ。なんだろう。別に求めてるもんとかそういうのはねえな。単純に仲良くなりてえだけだ。なんなんだろう、この人。さっきもそんなこと言ってたけど、マジだったのかよ。今までのお前なら嫌がってたじゃねえか。その通りなのに、なんで自分から協力しちゃったんだろう。あ、そういやよ、
ようやく名前で呼んでくれたな。気づかれた。だけど、悪くない気分。なんかあったのか？なんなら相談に乗るぞ。俺たち友達だろ？友達？私のこと、今、友達って…嬉しい。嬉しい。んだよ、せっかく元気づけてやろうと思ったのによ。ごめん、バルト。私は…やっぱり忍びが許せない。考えれば考えるほど黒い気持ちが湧き出てくる。でもボルトは助けたい。苦しい、苦しい。やっぱそうだよな。あいつが悪いやつじゃねえって思ってた通りだった。苛烈な過去を生き、人として扱われなかったナナシにとって、君の伸ばした手は大層嬉しかったようだな。しかし彼女は憎しみにも囚われていた。その葛藤に悩まされてもいたようだ。ボルト、もう一度聞く。これからどう行動するつもりだ？もう一度話をしに行くよ。彼女は話を聞かないかもしれない。それでもか？それでもだ。話をしなけりゃ始まんねえよ。それにあいつは分かってくれる。だって悪いやつじゃねえんだからさ。信じているのだな。友達だからな。行ってくるがいい。おう。強い子だ。Galera, chegamos ao fim desse capítulo 4, cara, grandinho um capítulo, hein, caramba, velho. E plim na tela. Capítulo final, duelo ao luar, desbloqueado. Agora você pode jogar o novo episódio Pegadas Arrebatadas. Tá, galera, o próximo vídeo então vai ser o capítulo final. Eu espero que vocês tenham gostado desse aqui, tá bom? Desculpem ter estendido bastante, né? Eu não tenho controle sobre isso. Deu uma hora e meia de vídeo, mas a gente conseguiu ver aí mais sobre a Nanashi, né? A Uchiha Hikari, né? O nome verdadeiro dela. Enfim, tirei nota S em tudo. Acho que é só tirar nota S nas finais e... eu também já pego o troféu de tirar nota S nesse modo história também, já que eu já fiz em todo modo história lá do Relembra a História lá. Enfim, gente, terminamos o capítulo aqui, Ninjas Assolados pelas Memórias, e nos vemos no próximo vídeo. Valeu, até a próxima aí. Tchau, tchau.